とう。何これ。あれ、父さん。え？聞いたことある。写真ありがとう。これ大事に使って。いいよ。ありがとうございます。いや、成長しちゃってるよ。じゃあ二つから置いて。まあすごいよね。今度開いてるのを見ないと。パチパチ。油がね、こっちにかなったと。うまそうだね。焼けたるね。焼けて。お波ですげえ量。ね。
イ的な加減だね。紙カップなんだけど、紙っぽくない。いや、ちゃんとあれ使っていいんじゃない？いいよ。だいぶ前に。違ったわ。そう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 、それ。皆さん、これいいよ。
しょ。じゃん。トイレもアボカドみたい。でしょ。あ、よきでしょ。あ、よき。書いてね。押さえてるから。めっちゃかけたね。これもいかんない。これ味なかったらさっき舐めたけど。結構いい。うまい。はい。完成です。完成。めっちゃ今映りがめっちゃいい。